こんにちは、ミッキーです。今回は静かな美しさを楽しむ東京建築カフェ7000としてご紹介していきます。趣のある古民家、凛としたモダン空間、かつての銀行を生かした歴史的建築。東京には空間そのものが心をほどいてくれるカフェが点在しています。今回は田原町から代官山まで7つの建築に出会うカフェを巡る大人の旅。過ごすことで気づく細部の意匠や光と影の移ろい。一杯のコーヒーとともにその空間に身を委ねる贅沢を味わってみてほしいです。喧騒から少し離れて静かな美しさに包まれる時間へとご案内しますので、ぜひ今回の動画も参考にしてほしいです。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah. まずご紹介しますのは田原町駅から徒歩3分のお店、イリアプラスカフェカスタム倉庫です。天井は高く奥行きのある木造の空間。かつて衣装倉庫だった建物をリノベーションして開放的なカフェに生まれ変わったのがこちらの店です。店内に足を踏み入れますと、コンクリートの床と木の壁が印象的。無機質な質感と自然素材の温かみがうまく調和して落ち着いた空間を作り出しています。そんな雰囲気の良さからドラマの撮影にも使われることがあるようです。そして椅子やテーブルは全て異なるデザイン。そんな空間だからこそ席を選ぶのもお楽しみの一つです。照明や雑貨にも個性がありまして、アメリカで買い付けたといいます小道具やレトロな看板が空間を彩っています。料理やドリンクは全て保存料、添加料不使用。体に優しい素材を使って一つ一つ手作りで提供されています。そんなこだわりはドリンクにも見られます。コーヒーは東ティモール産のオーガニックフェアトレード豆を使用。手摘みで収穫されましたプレミアムグレードの豆を使っていまして、柔らかな味わいです。また紅茶はスリランカ産で天然ベルガモットの香りが豊かなアールグレイが提供されているようでございました。そんなイリアプラスカフェさんでは手作りケーキも注目。米粉を使ったバスクチーズケーキはグルテンフリーで香ばしく滑らかな口当たり。季節のベークドフルーツサルドだったり、レアチーズと透明なゼリーを2層にした季節のフルーツレアチーズケーキも人気とのことです。そして何といっても注目なのはパンケーキ。注文するカウンターからはパンケーキを作っている様子も眺めることができまして、その美味しさもとても気になりました。パンケーキは全て注文後に焼き上げるスタイル。出来たてを味わえますので、気になる方はぜひそちらを注文いただきたいです。定番のチョコバナナや季節の果物を使ったもののほか、モッツァレラチーズを乗せたお食事系のパンケーキも提供されていました。一方でこの日に注文しましたのは白玉と粒あんバターのフレンチトーストサンド。加えてセットで自家製メロンシロップのクリームソーダをいただいています。インスタグラムでも気になっていましたこちらのフレンチトーストサンド。トーストには粒あん、バター、白玉が挟まれていまして、見た目にもボリュームがありました。そんな一品は甘さと塩気のバランスが良く、白玉のもちっとした食感も印象的でした。加えていただいたクリームソーダは自家製シロップを使っている一品。バニラソースの白、透明なソーダ、そして深い緑のメロンシロップのコントラストも美しかったです。混ぜながら飲むことで色の変化も楽しめます。今回いただいたのはフレンチトーストサンドだったんですけれども、先ほどご紹介したパンケーキ系のメニューでも粒あん、生クリーム、求肥を重ねて黒蜜やきな粉を合わせて楽しめるクリーム大福パンケーキなどもありましたので、和と洋の融合した新感覚のスイーツを楽しみたいという方はそちらを注文するのもいいかもしれません。またご飯系のメニューもありまして、玄米や赤米入りのドリア、ルーロンハンなど様々なメニューもあるようだったので、しょっぱい系のメニューをいただきたい方にもおすすめでした。続いてご紹介しますのはディルコーヒーパーラー。こちらは存在感を放つアンティークと街角のカフェを掛け合わせた注目店です。心地よい空間で焼き菓子も楽しめます。もともとはレストランのラウンジであったこのお店。200年前のインドの木材を使った素晴らしい扉や重厚な木製カウンター、風格のありますアンティークの調度品やタイルが残っていて、床を鮮やかに彩っています。
さらにミッドセンチュリーの家具を加えて、クラシカルすぎないちょうどいいバランスの気軽に立ち寄れる街角のカフェに生まれ変わって2024年の3月にオープンしています。店名のディルはチャウダースープで使われるハーブのこと。何気ない存在ですが欠かせない、そんなお店でありたいという思いが込められています。コーヒーが人と人が交流するためのツールとなって、このお店がそんな場所になればという思いを持っているとのことです。扉を開けてお店に入っていますと、中は広々として美しく、居心地の良い空間が広がっています。また、こちらのお店は電源や Wi-Fi も完備していますので、作業スペースとしてもおすすめです。そして店内で人気が高いのはコーヒーだけではなくて焼き菓子やケーキ。一番人気はニューヨークスタイルチーズケーキ。濃厚ではあるけれども重すぎないクリームチーズと土台のグラハムクラッカーのサクサクとした食感が最高なバランスのようです。他にはクランベリードリームバーも人気とのこと。ベリーの甘酸っぱさとホワイトチョコの優しい甘さのハーモニーが注目です。さて、こちらのお店は2階席も充実しています。先ほど申し上げました通り、風格のあるアンティークの調度品など、前の座席に関しましても全く違った家具で構成されていますので、訪れるたびに席を変えていただくことで、また違った雰囲気を楽しむことができます。さて、少しお話戻りまして、お食事に関して。先ほどチーズケーキやクランベリードリームバーがおすすめと申し上げたんですけれども、他にも外はサクサク、中はしっとりのスコーンもおすすめ。また、グラノーラボールも人気。パンプキンシード、アーモンド、クランベリーをたっぷりミックスしてシナモンの香りトッピングした一品とのことです。またスイーツ系だけではなくてお食事系もあります。アボカドトーストやチーズサンドなど軽食としていただくことができますので、コーヒーと一緒にいただいてみてほしいです。さて、メインとなりますコーヒーに関してはオリジナルブレンドのコーヒーメニューで提供。ブラジル、コロンビア、パプアニューギニアを配合してチョコレートのような甘みとトロピカルなフレーバーを加えて、ミルクに入れても合うように作られたこだわりのブレンドになっています。そんなディルコーヒーパーラーさん、先日7月にはマーケットレーンコーヒーといいますオーストラリアメルボルンのロースターからこだわりのシングルオリジン3種が届いたとのことなので、ぜひこの機会に楽しんでみてほしいです。また2階に上りますこちらの階段に関しましてもアーティスティックな曲線を描いていますので、ぜひ写真に収めてみてほしいです。さて、こちらが先ほど申し上げました数々の焼き菓子やケーキ、ぜひこの中から選んでいただいてコーヒーと一緒にいただいてみてほしいです。一応最寄り駅は新お茶の水になっているんですけども、神保町駅からも徒歩5分になっていますので、訪れやすい駅から訪問してみてほしいです。さて、この日いただきましたのは手前のキャロットケーキ、そしてラテのシングルです。ドリンクに関しましてはシングルもしくはダブルから選ぶことができますので、エスプレッソが好きな方はダブルでいただいてみるのもいいかもしれません。そしてキャロットケーキ、見た目もゴツゴツしてるんですけれども、フォークを入れるとナッツやプルーンがぎっしりと入っている一品。口にすると程よく効いたスパイスも美味しかったです。そんなスパイスに効いたキャロットケーキがコーヒーと混ざり合ってすっきりとした味わいになるのも印象的でした。個人的にはチーズケーキも気になったので、次に訪れた際はチーズケーキとブラックコーヒーを味わいたいなと思いました。続いてご紹介しますのは代々木公園駅の近くにありますナチュラ。もともと南青山にありました人気のグルテンフリーカフェナチュラ。現在はこちらの代々木公園エリアに移転し、落ち着いた住宅街の中で静かに営業を続けています。コンクリート調のシンプルな温かな外観が目印で、木のぬくもりを感じるようなインテリアに観葉植物がアクセントになった空間は、都会の喧騒を忘れさせてくれるような癒しの時間を提供してくれます。お菓子を食べる時間に罪悪感を感じてほしくない、そんな思いからナチュラでは小麦粉や白砂糖を一切使用せず、グルテンフリーかつナチュラルなスイーツを届けています。小麦粉や天才糖、植物性素材など体に負担の少ない材料にこだわり、誰もが安心して楽しめるようなお菓子作りを目指しています。提供されるスイーツは全てグルテンフリー、動物性素材を使わないビーガン対応の商品も多く揃います。また店頭で販売されている焼き菓子は全国への発送も可能。贈り物にもおすすめです。さて、そんなナチュラさんをいただきますのは、フランス菓子店で修行を積んだ長田シェフ。繊細な技術と経験を生かし、素材の味を最大限に生かしたスイーツを一つ一つ丁寧に作り上げています。見た目にも美しいそのスイーツは、
健康を意識する方はもちろんのこと、スイーツファンの心も掴んで離しません。コロナ禍を乗り越え、誰もが健康について考えるそんな時代。作り手もお菓子もお客様も、よりナチュラルに自然体で、グルテンフリーを実施している方もそうでない方も、ナチュラルのお菓子を通してほんの少し健康について考えるきっかけになったらと願いながら作っているようです。そんなシェフの思いも感じることができる優しいカフェ。実際にこの日は2種類のスイーツをいただきつつカフェタイムを楽しんでいます。ドリンクメニューに関しましても、コーヒー以外にもティーラテだったりとかエスプレッソ系のドリンクも充実していますので、ぜひ気になるものを注文してみてほしいです。さて、今回注文しましたのは裏青山ブレンド夏いちごのショートケーキピスタチオクリームパフェです。まずは右手前に映してます夏いちごのショートケーキ。ショートケーキはクリームが甘すぎず、夏いちごの酸味がバランスをとっていまして、ふわふわのスポンジと相性が抜群。こちらのピスタチオのクリームパフは厳選した最高品質のピスタチオをふんだんに使用した贅沢な一品でした。ドリンクについては今回南青山ブレンドをいただいてるんですけども、コーヒーも苦味や酸味が強すぎないようなオーガニックコーヒーを使用。優しい味わいでいただくことができました。さて、こちらはショートケーキ。ふわふわのスポンジと控えめ甘さの豆乳クリーム、そしてみずみずしい夏いちごの酸味が絶妙にマッチした一品です。フルーツの存在感を大切にした仕上がりで、甘すぎず食後でもペロリと食べられるような一体感のある味わいでした。さて、もう一つこちらピスタチオのクリームパフに関しましては、ピスタチオの味をしっかりと感じることができる一品。コクのあるクリームとカリカリサクサクのシューが絶品でした。香ばしく焼き上げた米粉のシュー生地に深いコクを持ったピスタチオクリームがたっぷりと詰まった贅沢な一品。素材そのものの濃厚な風味を生かしながらも後味は軽やか、シューはカリッとした食感としっとり感を兼ね備え、グルテンフリーとは思えないような完成度になっていました。続いてご紹介しますのは専属からサロンドテサレ。こちらの店は2025年6月にオープンしたばかりの注目店。ご覧のようにガラス張りのモダンでスタイリッシュな空間が魅力的です。内装はまるでバーのようで洗練されながらも居心地が良く、ナチュラルな日差しが差し込む雰囲気満点のカフェです。店名の由来となりますサレ、つまり塩を使ったコーヒー、そして自家製スイーツがこの店の主役。地元では早くも評判になっているようです。ほがらかなスタッフさんの接客も心地よく、一人カフェや友人とのブランチにもぴったりです。また、入り口の窓をよく見ますと、お絵かきスペースもありまして、ご家族や親子でも楽しめるようなカフェになっています。この日も多くのお絵かきが描かれていまして、とてもほっこりしました。お絵かきの様子に関しましては、インスタグラム等でもたまに紹介してくれてますので、そちらを見るだけでも楽しめそうです。おにぎりの販売なんかもされていましたので、洋風なお店かなと思いつつも、意外と新しい発見もあるようなお店でした。さて、こちらは塩キャラメルのバスクチーズケーキ。今回こちらも注文したんですけれども、このホールのケーキから切り出して提供してくれますので、提供されるまでの時間もワクワクするような、そんな空間になっています。さて、今回こちらの店は2つのドリンク、そしてフードメニューをいただいています。まず奥側から塩キャラメルラテ、右奥のサレラテ、他にはサレ特製エッグベネディクトにトッピングを添えて、加えて先ほどご紹介した塩キャラメルのバスクチーズケーキを注文しています。店名にもなっていますサレの名前を冠したサレラテ。店舗オリジナルのラテになっていまして、福岡県糸島市の又市の塩製塩所工房トッタンというお店でスタッフのご友人にこだわって作っていただいている滝塩を贅沢に使用したカフェラテとのことです。竹の塩田を使って凝縮した海水を平釜で丁寧に炊いて作られた塩が持つ唯一無二の塩味がエスプレッソが持つコクとミルクの持つ甘さを最大限に引き出してくれまして、濃厚で満足感を感じながらもまろやかな甘じょっぱさがまとまりのある味わいになっておかわりしたくなるような一品でした。塩キャラメルラテは塩キャラメルソースがアクセントになった甘じょっぱいドリンク。香ばしさとミルク感のバランスも絶妙になっていました。さて、こちらはサレ特製のエッグベネディクト。こちらも塩がアクセントになった自家製オランデーズソースが決め手。ご覧のようにふわとろのポーチドエッグとカリッと焼かれたパンの調和が抜群です。さらに今回はトッピングでアボカドとベーコンをつけていただいているんですけども、さらに味わいが深まり美味しくいただくことができました。そしてもう一ついただいたフードメニューは塩キャラメルのバスクチーズケーキ。しっとり濃厚なバスクチーズケーキに塩キャラメルの深いコク、
スイーツ好きの期待を裏切らないようなビターな満足感。また、お皿の周りに散りばめられたキャラメルをお好みでたっぷりつけながらいただくことができる、そんな一品になっていました。続いてご紹介しますのはスロースタンダードコーヒー。2025年2月にオープンしています。自由が丘とは言っても、こちらは緑が丘駅から徒歩5分ほどの場所にあります隠れ家的なカフェ。奥沢駅からも歩いてたどり着くことができます。住宅地の真ん中にあります白い建物の地下にひっそりと佇みまして、初めてだと気づけないくらい住宅街に溶け込んだこちらのお店。隠れ家のような素朴な空間になっています。コンクリート打ちっぱなしにダクトの露出した店内はグレーが基調となっていまして、一見無機質な印象なんですけども、背の高い観葉植物だったりとかアクアリウムによりますグリーン、さらにレコードから流れる音楽や木製のインテリアが温かみとおしゃれさを演出しています。音楽に関しましては、この日はマイケル・ジャクソンだったりとかジャクソン5のミュージックが流れていまして、少し前のアメリカのポップスミュージックが流れていました。こちらの店舗は韓国出身のマスターが一人で営んでいまして、シングルオリジンのコーヒーが魅力。コーヒーがもともと好きとのことで、もっと美味しく入れたい方、将来にカフェを開きたい方に向けて不定期でコーヒーの勉強会も開催しているようです。そんなコーヒーを知り尽くしたマスターが12種類から選べる直火焙煎コーヒーを丁寧なハンドドリップで入れてくれるコーヒー好き必見のカフェです。こだわりのコーヒー豆から抽出するエスプレッソを中心に広がるアメリカーノやラテもどれも香り豊かです。なのでドリップもおすすめですけれども、エスプレッソドリンクも注文してみてほしいです。さらにお気に入りが見つかりましたら、ご自宅用にコーヒー豆を購入することも可能。またコーヒー系ドリンク以外にもフルーツティーやハーブティーなどもありましたので、コーヒー好きな方だけでなくて、この空間で落ち着いたひとときを過ごしたいという方にもおすすめです。さらにスコーンやブラウニーなどの焼き菓子だったりとか、健康に関心がある方は人気のギリシャヨーグルトなど、ちょっと小腹が空いた時にぴったりのフードもあります。コーヒー豆のお値段としましても 200g で1200円だったり1500円程度だったので、比較的リーズナブルなのかもしれません。店名の通りスローな時間を楽しみたい方にはぴったりの自由が丘の隠れ家的存在。席の数が6席程度と少し少ないんですけれども、タイミングを見つつぜひ訪れてみてほしいような、そんな店舗です。今回は今韓国で注目を浴びていますアインシュペナーをオーダー。オーストリア発祥のドリンクで、一頭立ての馬車という意味。馬車の魚車がコーヒーで暖を取るためにザッハトルテ用の生クリームをコーヒーに浮かべたのが起源とのこと。濃厚ミルクにエスプレッソ、バタースコッチクリームの3層がとても濃厚です。甘みもしっかりとあって、まるでそれだけで一つのスイーツのよう。クリームの上にトッピングされたカカオニブも注目です。そしてもう一ついただきましたのは、最近登場しましたレモンアイシングスコーン。黄金色のスコーンにレモンアイシングとレモンピールがトッピングされた味わい深い一品でした。続いては代官山から代官山ジャンプコーヒーロースタリーカフェ。代官山駅から徒歩わずか3分。おしゃれなカフェやビストロが立ち並ぶ街角に焙煎の香りがふわりと漂うような、そんな空間です。今回訪れましたこちら代官山ジャンプコーヒーロースタリーカフェは、コーヒーオアビアをテーマにしたコーヒー豆オーダー焙煎のできるロースタリーカフェビストロです。実は2024年4月9日にリニューアルオープン。もしかすると以前に訪れたことがある方は印象が変わっているかもしれません。店内はウッド調が印象的な古民家風の落ち着きがある空間。基本的には店内の席がメインになるんですけども、わずかながらテラスの席もありますので、心地よい風を感じながらビールやコーヒーを楽しむというのもおすすめなのかもしれません。そんなお店の席数は40席ほど。ランチやディナーだけではなくて、軽く一杯にもぴったりな雰囲気になっています。そして特徴的なのは30種類以上から選べます自家焙煎のコーヒー豆。注文ごとに焙煎するオーダー焙煎を採用しており、お好みの焙煎度や風味に合わせてバリスタさんが豆を仕上げてくれます。そんな豆は国内外の厳選された産地から仕入れていまして、シングルオリジンも豊富。その場で試飲して気に入った豆は持ち帰ることも可能です。
一方、アルコールも充実。先ほどちらっと映していたんですけれども、クラフトビールは常時6種類以上を用意。季節ごとの限定品も多彩です。特に人気なのは、北海道余市産の白ぶどうナイアガラを使用したナイアガラエール、そして優しい桃の香りが広がるピーチホワイトエールです。そんなメニューはジュースのような飲みやすさで食事との相性も抜群になっていました。今回は季節で変わります前菜の6種盛り合わせ、アペタイザーのアルコールセットをまず注文。夜17時から22時までの夜限定、季節の新作デザート、加えて和と洋の2種類のパフェ、そしてお一人様サイズホールケーキもいただいています。その前にこちら、アペタイザーのご説明。前菜の盛り合わせは見た目も色鮮やかで写真映えバッチリ。少ない量でいろんな種類を食べられますので、先ほどご紹介したようなクラフトビールとも合わせつつ、一つ一つ味わっていただいてみてほしいです。この日にいただいたメニューは、キャロットラペ、鮮魚のマリネ、オリーブマリネ、インカの目覚めのポテトサラダ、鴨とヤゲン軟骨のリエット、パテドカンパーニュになっていました。さて、こちらが先ほどご紹介しました北海道余市産の白ぶどうナイアガラ酒を使用したナイアガラエール。加えてこちらは桃の香りが優しく広がりますピーチホワイトエールです。前評判通り、どちらもジュースのように軽やかな口当たり、ごくごくと飲めてしまうような爽やかなフルーツビールになっていました。さて、そんなビアタイムの後はカフェタイム。こちらハニーラテと抹茶ラテを美しいラテアートを添えていただいています。さすがコーヒーにこだわるロースタリーカフェというだけありまして、ハニーラテでいただきつつもエスプレッソの香りをしっかりと感じられるようなメニューになっていました。コーヒーが苦手な方はこういった抹茶ラテの提供もありますので、そちらを注文するのも良さそうです。さて、こちらは夜限定のデザート。まず手前に映していますのは3号サイズの贅沢な独り占めホールケーキ。そしてこちらはごぼうと豆腐のパフェです。自家製のごぼうアイスと豆腐を使い、和をテーマに仕上げられた一品。パーツごとでも混ぜて食べても別々の楽しみ方ができるような少し大人なパフェになっています。今回カフェメニューといただいていますけれども、日本酒やフルーツビールに合わせても楽しめるようなメニューになっていました。さて、こちらはホールケーキ。濃厚だけどもしつこくないクリーム。季節のイチゴとソースを中に仕込んでありまして、ホールケーキなのにペロリと食べれてしまうようなちょうどいいサイズと甘さになっていました。新しい発見と驚きを提供する夜スイーツもぜひ堪能してください。そして最後にご紹介しますのは、丸の内屈指の人気カフェ、カフェ1894です。こちら私も大好きなお店なんですけれども、ついこの間までリニューアルに向けて閉館していました。そんなカフェ1894は、レトロな雰囲気が抜群の三菱1号館美術館の中にあり、美術館訪問前後や丸の内散策のカフェタイムにぴったりです。変わらずとても人気な店舗になっていまして、オープン直後の11時から行列ができることもしばしば。事前に予約をしてから訪問することをお勧めします。ただし予約の際はランチもしくはディナーのご利用が前提。カフェ利用の際は予約はできませんのでご注意ください。また17時以降の利用には席料300円がかかりますので、その点もご注意ください。さて、そんなカフェ1894、建物のメンテナンスに伴い長い間休業してたんですけれども、冒頭で申し上げました通り2020年11月に営業が再開されています。三菱1号館は1894年明治27年に開国間もない日本政府が招聘したイギリス人建築家によって設計され、三菱が東京丸の内に初めて建設した洋風事務所建築。もともとは三菱合資会社の銀行部が入っていたオフィスビルでした。老朽化のために1968年に一度解体されましたが、2009年に当時の設計図をもとに忠実に復元。その歴史的な建造物を生かして、かつての銀行営業室をカフェとして蘇らせたのがカフェ1894です。赤レンガ造りの外壁と入り口のアーチが歴史を感じさせる佇まい。店内に入りますと8メートルもの高い天井が重厚な木の柱。クラシカルなシャンデリアが配置されまして、まるで19世紀のヨーロッパにいるような雰囲気です。抑えられた照明の一方、窓からは中庭の自然光が差し込み、心地の良い空間が広がっています。先ほど申し上げました通り、もともと銀行だったこちらのお部屋。銀行業務を行うのに差し障りがないよう、なるべく外の光が入り込むように設計されたようで、カフェとなった今も日没まで常に太陽の光が差し込むような作りになっています。
そんなクラシカルな空間のカフェ1894はランチ、カフェ、バータイムまで様々な場面で利用可能。食べログカフェ100名店2022にも選出されています。メニューとしましては鴨肉のローストやパテドカンパーニュ、イギリスで古くから愛されますフィッシュ&チップスなど伝統的な洋食メニューが提供されています。ドリンクはコーヒーや紅茶の他に赤ワインベースのジュースやビールなどのアルコール類も豊富に揃っています。さて、この日いただきましたのはカプチーノ、そして自家製のクラシックアップルパイ。名物とも言えますクラシックアップルパイは香り高いシナモンが効いたしっとりと重たいリンゴが詰まった一品。一方でサクサクかつ甘さ控えめの食感が絶妙なアップルパイになっています。また添えられたバニラアイスと一緒に食べることで甘さを深めることもできるような絶妙な味わいになっています。カプチーノに関しましてはお店のオリジナルロゴがついているような写真もあるんですけども、タイミングによるようでこの日はベーシックにいただいています。味自体はクリーミーな泡と深みのありますエスプレッソが特徴的。アップルパイの甘みとエスプレッソの大人な苦みがとてもいい相性でした。アルコールメニューに関しましてはフェルメール、真珠の耳飾りの少女メルドだったりとか、葛飾北斎、神奈川沖縄三浦、ソービニョンブランなど海外の名前が付けられたワインリストもありますので、アート好きにはたまらない空間になっていました。さて、今回の特集はここまで。アフタートークでは今回のテーマに沿ってあなたが好きな建築を教えてくださいというテーマでお話ししていきます。その前にラップアップ。今回ご紹介したお店はリノベーション空間もありましたし、リノベーションをしてないけれどもそもそも洗練されていてその空間自体を楽しめるようなそんな空間も多かったかなと思っています。東京と一重に行ってもエリアごとでその雰囲気も変わってきますし、意外と都会の中でもゆったりと過ごせるような空間があるのが個人としては印象的でした。もちろん有名建築家さんが設計された空間というのも魅力的ですけれども、何気なく日常を過ごしている中で見つけた空間というのもまた趣があっていいのかなと思っています。そんな発見ができるカフェ巡り、グルメ巡りも個人的には大好きです。さて、ここからはアフタートーク。あなたが好きな建築教えてくださいというテーマです。先ほども申し上げた通り、有名建築ばかりに目が行きがちですけれども、皆さんが暮らしている中でも気になる建築あるかと思います。もちろん大阪万博になりますような大屋根リングだったりとか、海外旅行をして気づけるようなガウディ建築のような有名作品もありますが、皆さん日常を過ごしている中でここ良かったよといったものがあればぜひ教えてみてほしいです。個人的に印象に残った建築に関しましては特集を組んだりでご紹介してるんですけども、やはりその人の混雑具合とも相まって過去にご紹介している立川のグリーンスプリングスだったりとか代官山のフォレストゲートが結構好きかなと思っています。もしかするとスペースの無駄遣いだと感じる方もいるかと思うんですけども、やはり東京都内どこ行っても混んでるということもありまして、むしろ空いてる方が好みだったりします。なので麻布台ヒルズとか渋谷の桜ステージも結構廃墟みたいなことで冷ややかな投稿が目立つこともあるんですけども、むしろ空いてる方が個人的にはゆったりと楽しめますし、ただ混んでいるってことはなくて皆さんがお気に入りのお店を応援してあげればそれだけでも続くかと思いますので、そういった観点でもぜひいろいろとおすすめの場所を教えてほしいです。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。